九州陶磁文化館は有田焼をはじめとする焼き物の魅力をより分かりやすく発信しようと、1980年の開館以来初めて常設展示室を全面リニューアルしました。リニューアルした常設展示室は空間を年代ごとに仕切り、始まりの部屋では初期の有田焼や色絵が始まる頃を紹介、さらに輸出された古伊万里の部屋や現代の有田焼の取り組みなどを順番に紹介しています。また県の重要文化財に指定するよう答申された色絵花鳥紋六角壺をはじめとした有田焼の名品も紹介しています。さらに自分で有田焼のデザインを体験できるコーナーも。琴地に描かれた文様の一部を使って自分のオリジナルのデザインを作ることができます。それを画像に投影して、記念撮影などができるようになっておりますので、大いに楽しんでいただきたいと思います。一般公開は明日からで、リニューアルした常設展示室の観覧は無料です。